本日0時をもって解禁。新しい世界へのステップアップを許された18のバースデー、今日がバースデー。もう子供じゃない、はたまたまだまだ大人でもない I am を知ってくふなんて佳境なんだね。昨日までの2021年5月30日日曜日、ホンダインテグラタイプ R のニュースの時間です。とうとう愛車の DC5 インテグラタイプ R も走行距離30万 1000km を超えましたが、走行中にキーキーと高い音が発生しました。運転者によると、40から50キロ走行中に音が発生した模様で、すぐに音は収まってしまいましたが、音からしてフロントのブレーキ付近の音ではないかということです。最近、フロントブレンドキャリパーからのブレーキ泣きの音がひどくなってきており、ブレンドキャリパーの動作不良によるブレーキの引きずり音ではないかとのことです。ブレンドキャリパーオーバーホールを今年の車検時に予定しているとのことですが、前倒しをしないといけない可能性があるとのことです。ブレンドキャリパーオーバーホールは35,000円ほどしますので、この出費は痛いとのことです。次のニュースです。インテグラタイプ R オーナーが男性型脱毛症治療薬フィナステリド錠 1mg の購入を忘れたようで、危機的状況の模様です。こちらはプロペシアのジェネリック医薬品となっており、価格は病院によって様々ですが、オーナーの通ってる病院では2箱で8,000円、1箱4,000円とのことです。1箱だけより価格が安くなるとのことです。以上、インテグラタイプ R のニュースでした。